白いあの印がついてるところを、はい、このノコギリで切ってやるの。こういうの。じゃあやってみて。そうか。大丈夫だよ、あの印がついてるから。印のところですよね。うん、ここに沿って。そう、ノコギリの入れ方とかあります？ノコギリの、うん、その線に沿ってというか、うん、線に沿って僕は切らないようにプレッシャーかかりますね。何年ものでしたっけ？相当だと思うね、うん、10年ぐらいは経ってますかね、矢島さん。うん、そのぐらいだねということそれで、はい、なるほど、うん、あとは俺やるね。お願いします。やっぱ早いですね。やっぱプロは違いますね。刃の入れ方によってなんかその枝を傷つけちゃったりするんですか？うん、あのほら余計なところにこの刃が当たるとさ、はい、あの枝を切っちゃったりなんかするからさ。あ、蓋上げしてね、はい、1年持って初めて取引かけんの。あ、そうなんですか、うん、干潮剥離。少し削ってみ、矢島さんも削るとこないですか？うん、これから削る。あの楽なところだけはいやってもらえば。本当？あ、印をつけてるのか。うん、ここまで削ってっていうところだね。印つけて。怖いね。穴の方向まで切ったりする。怖いわ。ああ。
ゆっくりやればいいんじゃない？ここまでね、削るようにする、はい、で、これがスイッチ、はい、で、こう、押さえれば、はい、木とこの鉛筆を持つような感じでこうやって、はい、持っていただいて、こうやって、はい、当てれば削れるから、はい、押さえる感じですね、うん、置いてあげるみたいな、そう、で、少し前にね、はい、うん、こんな感じで、うん、ぐらいです、木を持ってあげて、そう、手気をつけてよ、はい、そう、うまいやろ甘皮を残さず木質の部分だ。ちょっと緑色してるところは甘皮だから、あ、そうなんですね、それを残さず、あ、そうです、うまいもんだ。枝とかあるとすごい難しいですよね、この、うん、それで刃がいかないところはこの鉢をね、あ、斜めにしたりする、斜めにしたりなんかして、そうそうそう、本当は幹の太さと、はい、幹の太さの 1.5 倍だけ抜くの。あ、そうなんですね、うん、だけど難しいですね、うん、そうしなくても大丈夫だと思うけど、はい、はい、ありがとうございます。じゃあ私仕上げさせてもらうね、はい、なかなかプロにこの熟練で、ま、学ぶことってないと思うからいいっすよ、ありがたいね、うん、特に取り木なんて矢島さん本当あの人にやらせないので、あ、うん、貴重だとありがとうございます。ここからここからあのこの上から根が出て、はい、で9月頃になったらこれを切り外して、はい、うん、一つ の形になった盆栽になってくる。あ、で、はい、これから巻くんですよね、うん、向けてるね、仕上げしてもらったらだねよいしょ、水桶をね、これをね、こうやってやる、半分に水ごけを当てて、はい、もう一個こっち、もう一個じゃあ当ててみて、ここね、ですね、うん、崩れない、もうちょっと上だ、この辺まで、話していいよ、
これ一人でやるんですよね。そう、難しくないですか一人でやるのって。そうだね。こういうのも慣れなんですか。うん、慣れ。あ、これがあのプロの技の。あ、なるほど。はこの針金で、はい、縛ってください。縛り方とかって何かあるんですか。うん、これでこうやって丸めればいい。あー、はい、ねじる感じですね、うん、ねじる感じです。3回ぐらい、いいよ、いいよ、これで強く、あ、もう少し強くこう締めてください。はい、はい、どうなんですかね。もうちょっとね、もっとですか。はい、うん、こうやってこっち引っ張って、はい、でこう、あ、はい、すいません、どこでもいい。で強く引っ張って、やっとこって使ったことないでしょ。ないですね、はい、こんなもんですかね。そしたら、はい、あの、切ったところに、はい、あの皮を剥いたでしょ。あ、そうですね、そこに、そこにあの、はい、まんべんなく、そうですね、弱ってますもんね、うん、この辺もそう。あ、もう少し、僕がやった部分は弱くなっちゃうんですね。はい、いいでしょう。